難関勢は後方。周回版の赤色表示を確認して、そろそろ戦機も熟したんではないでしょうか。打賞の周回1コーナー。前はルーキー上原にベテラン佐々木。7番手から一気に前段を抑えていく1番千葉の藤田大輔。今シリーズはまだ先行が一度もありません。今日こそ先行でしょう。1番千葉の藤田大輔に2番手絶好となります。9番は運の厚尾。そして6番の高橋と難関先生に中段まくりの4番手7番の広川。一方ルーキー上原龍は8番手。さあ上原8番手。中段4番手先まくりを打ったのは7番の広川康明。逃げる1番藤田まくる7番の広川。空いたインコースを潜ったのは5番の国村。さあ前段が混戦となったがまくり切る7番の広川に切り替え追走9番運の厚尾。前2人7番広川9番運の